どうもこんにちは。今回は日本国内における最新の電気自動車販売台数および世界と比較したシェア率についてを一見紹介しながら、果たして2023年どの電気自動車が人気となっていくのかに関する予測も含めて徹底的に解説していきたいと思います。まずはじめに昨年である2022年の日本国内の電気自動車動向についてですが、なんといっても5月以降日産サクラと三菱 EK クロス EV という軽自動車セグメントの電気自動車が発売されたことを受けて、急速に電気自動車全体の販売台数が上昇。この通りオレンジ色で示された2022年における EV の月間販売台数については、その5月以降記録的な販売台数を更新。特に前年である2021年と比較してもそれぞれ倍以上の販売台数を達成していることが見て取れる。さらにその2022年については電気自動車に対する補助金額も増額され、乗用 EV であれば最大85万円、軽セグメントの EV であれば最大55万円、プラグインハイブリッド車でも最大55万円。しかもその上、2022年については軽セグメントの EV だけではなく乗用セグメントの EV についても様々な新型車が投入。特に国産メーカー勢であればトヨタ BZ4X とスバル、ソルテラおよび日産アリア、輸入車メーカー勢についても BMW i4、 アウディ Q4 イートロン、メルセデス EQE と EQS、 ヒョンデアイオニック5など、このようにして新型 EV が一気に投入されたことによって日本の EV マーケットが盛り上がりを見せ始めてきたという背景があったのです。そしてそのような EV 元年を迎えた日本の EV 市場において、今回新たに明らかになってきたことというのが、2023年1月度に販売された電気自動車の販売台数、電動化率および EV の人気車種であり、まずはじめに1月中に売れた電気自動車の販売台数についてですが、バッテリー EV が8492台、そしてプラグインハイブリッド車が3272台、したがってバッテリー EV と PHEV の合計がズバリ11764台と、前年同月である2022年1月度と比較しても実に倍程度の成長を達成しながら史上2番目の月間販売台数を達成。したがって2023年に関しても2022年に引き続いて電気自動車の販売台数が伸びていく傾向を確認することができるということなのです。また内燃機関車を全て含めた新車販売全体に占める電気自動車の販売シェアの割合である電動化率に関してですが、ズバリ 3.68% と、この電動化率の変遷を示す黄色のラインを見ていただければ、歴史上最高水準の電動化率を達成していることが見て取れる。いずれにしても2023年に関しても日本国内の電動化率が上昇していくことに期待することができるということなのです。ちなみにですが、こちらは2016年からのバッテリー EV と PHEV の年間販売台数の推移を示したグラフなわけですが、この通り日産リーフのフルモデルチェンジバージョンが発売された2017年以降、販売台数が次第に落ち始めてしまっていたわけですが、2022年に関してはこれまでとは明らかに異なる記録的な販売台数を達成していたわけですので、果たして2023年シーズンがこの2022年シーズンと比較してどれほど販売台数を伸ばすことができるのか、個人的には年間15万台、電動化率 5% の台にどれほど近づくことができるのかに注目していきたいと思います。その一方で、果たして現在の日本の電動化率が世界と比較してどれほど進んでいるのか、もしくは遅れてしまっているのかを見ていきたいと思いますが、こちらのグラフは日本、ドイツ、中国のそれぞれのバッテリー EV のシェア率の変遷を示したグラフとなるわけですが、この通り2020年の初め頃までは実はドイツや中国市場と比較してシェア率で大きな差がついていなかったわけですが、この通り2年後である2022年末に関してはドイツも中国もそれぞれバッテリー EV だけのシェア率でおおむね 30% 程度の大台を突破しているのに対して、日本市場に関してはようやく 3% に到達したレベル、そのバッテリー EV のシェア率の差はまさかの10倍レベルにまで広がってしまっていた。したがって確かに日本国内だけを見ていると電気自動車のシェア率が着実に広がっているように見えながら、世界については日本とは別次元のスピード感で電気自動車のシェア率が高まりを見せている。世界と比較した日本の現状もしっかりと認識する必要があると思います。ちなみにですが、ドイツ市場については2023年1月度のバッテリー EV のシェア率が既に公開されたわけであり、ズバリ 10.5% 程度だと急落してしまっているように見えるわけですが、こちらに関してはあくまでも2023年以降電気自動車購入補助金が減額されることを受けた購入ラッシュの直後、およびテスラをはじめとする輸入 EV の輸送のリードタイムなどの影響で一時的に販売シェアが低下しているだけ。したがって
2023年中旬以降に向けて再度 30% 程度の販売シェア率を達成する公算ですので、果たしてドイツ市場が2023年のどのタイミングでバッテリー EV 比率 30% の大台を再度突破してくるのかには今後注目していくべきポイントであると思います。それでは我々日本市場において2023年1月中にどの電気自動車が人気だったのかについてを見ていきたいと思いますが、まずはじめにトヨタの電気自動車である BZ4X およびレクサス UX300E の合計販売ですが202台だったということで、その内訳は不明でありながら、すでに長期リコールから復活しているはずの BZ4X がレクサス UX300E を含めてもたったの200台程度しか売れていない。さらに兄弟車であるスバルソルテラに関してもズバリ61台しか売れていないというところを見るに、果たして2023年中に BZ4X とソルテラにどれほどの需要があるのか、この点は注目ポイントと同時にやや懐疑的に見ざるを得ないということなのです。次にテスラの販売台数に関してですが、およそ26台ということで、こちらに関してはテスラは各四半期の最初の月であることから慣例的に納車台数が極めて限定的となってしまっているということから、2月以降にどれほどの販売台数を達成することができるのかについてはある程度期待することができそう。他方で直近の四半期の最初の月だった10月度に関してはおよそ570台というまとまった販売台数を記録していることから、2月と3月中に連続で800台オーバーのようなかなりの販売台数を続けない限り、直近の四半期はおろか2022年第一四半期の販売台数すらも超えることができなくなってしまう。特に1月初頭の最大80万円強の大幅値下げによってどれほど注文台数が増えたのかがこの 2,3 月の販売台数で現れてくるわけですから、果たして日本人が値下げによってどれほどテスラの購入につながったのかに注目していきたいとは感じます。ちなみにですが、このテスラについては現状モデル3とモデル Y しか販売していないわけですが、すでに欧州市場においては2022年末から新型モデル S とモデル X の納車がスタート中、さらに中国市場に関しても正式な注文受付を開始、2023年前半までの納車スタートをアナウンスしていますので、もしかしたら2023年末までには新型モデル S とモデル X を我々日本市場においても購入することができそうである。するとテスラジャパンの販売台数に一時的ではありますが貢献することにもなりそうです。次にテスラ社以外の輸入 EV の販売台数に関してですが、それがズバリ1000台オーバーを達成、つまりテスラ以外のそれこそ冒頭も紹介したドイツ御三家の新型 EV を筆頭として月間で1000台ペース売れているとイメージしていただくと、実は多くの輸入 EV が日本国内を走り始めている。2023年に関してはさらなる新型 EV の投入だけではなく、ドイツ御三家を中心としてようやくロシア・ウクライナ戦争によるサプライチェーンの混乱を脱出して生産体制を増強してくることも相まって、さらに輸入 EV が日本国内で数を広げてくるものと思われるということなんです。そしてやはり2023年に突入しても日本 EV マーケットの中心的な存在になるのが日産の存在であり、まずはじめに日産リーフに関してですが、ズバリ1629台という販売台数を達成しているということで、2023年1月度の日本国内の乗用車販売ランキングにおいてもズバリ31位というまずまずのランキング。リーフに関してはここ数年間は基本的にランキング40位台にとどまっていたことから、モデル末期にもかかわらず悪くない販売台数であるということ、その一方でリーフについては2022年末において最大100万円規模の大幅値上げを断行したという経緯が存在、その値上げ後に受注したリーフの販売が始まるのはこの年度末にかけてなわけですから、果たしてリーフがどう程度の販売台数を維持することができるのか極めて懐疑的ですので、いよいよリーフについては2023年が凋落の年になるのではないかということなのです。他方で今後日産の電動化を率いていくモデルというのが日産サクラの存在、1月度に関しては4200台以上という販売台数を達成、この販売台数に関してはこれまでで最多クラスの販売台数でありながら、日産についてはすでにその想定以上の注文台数をさばくために生産能力を増強する方針を表明済み、よってもしかしたら2023年中のどこかのタイミングで月間5000台という販売台数を達成してくる可能性すらある。いずれにしても2023年シーズンに関してもまず間違いなく日産サクラが EV の年間王者に君臨する可能性が極めて濃厚ということになりそうです。そして最後に日産アリアに関してですが、ズバリ438台という販売台数を達成したことで2022年5月以降の販売台数の多さに復活、おそらくですがこちらは B6 以外のリミテッドグレードの生産がスタートしたことによって一気に納車が集中した月であるということ、さらに記録的な円安が一旦落ち着きを見
見せたことによって日本国内への出荷比率を引き上げたのではないかと推測可能。他方で欧州市場における2022年12月度のアリアの販売台数はなんと1400台オーバーだったことから、やはり2023年に関しても基本的には欧州と北米の出荷が優先され、その残りが日本市場に回されるという構図は変わらない見込み。それとは別の視点として、現在日本でアリアの納車待ちユーザーに対して続々と納期の短縮もアナウンスされているという情報も確認されていることから、そもそものアリアの生産体制が拡充されているのではないか。いずれにしてもおそらく2023年の早いタイミングでアリアの販売が再開されそうですので、もしすぐにでもアリアを購入したいという方はそのアリアの販売再開のタイミングを見逃してはならないということですね。ちなみにですが、それ以外の注目 EV として韓国ヒョンデのアイオニック5に関してはズバリ32台という販売台数を達成、正式な納車がスタートしてから過去最低の販売台数となってしまったことから、果たして2023年シーズンどれほどの新規オーナーを獲得することができるのか、さらにはすでに海外では販売がスタートしているセダンタイプのアイオニック6およびアイオニック5のハイパフォーマンスバージョンであるアイオニック 5N、 それ以外の新型車などの日本導入時期なども含めて続報に注目するべきであるとは思います。またようやく1月末からアット3の正式発売をスタートさせた中国 BYD に関してですが、早速20台の販売台数を達成。こちらは各ディーラーに対する車両および本チャンネルも応募して見事に落選を果たした1ヶ月にわたる長期貸し出しのキャンペーン用の車両である可能性が高い。したがって実際の納車がスタートする3月以降にどれほどの販売台数を達成しているのかがこの BYD の真の実績。中でもおそらく8月から9月中に納車がスタートするだろう大本命のドルフィンも含めて2023年後半にどれほどの販売台数を達成していくのかにも大いに期待することができそう。いずれにしても2023年の日本国内の EV マーケットに関しては EV 元年だった2022年以上に盛り上がることは間違いありませんので、 BZ4X とソルテラというトヨタ連合が販売台数を伸ばしてくるのか、日産がサクラの販売台数をどこまで伸ばしてくるのか、アリアの販売再開はいつとなるのか、ヒョンデの新型 EV たちの販売はいつとなるのか、ドイツメーカー勢の納車台数がどれほど盛り上がってくるのか、黒船と呼ばれる中国 BYD が実際に日本でどこまで受け入れられるのか、これらの点にも注目しながら2023年の国内 EV 戦争の動向に期待していきたいと思います。いってらっしゃい。